様に見てもらえる。そうだね。よし、皆さんこんにちは、ひびこでーす。こんにちは、せっしーでーす。やってきました。来たね、ひびさんね。来たね、ついに来たね。皆さん、僕のパートナーはひびこって言います。ひびこです。僕とね、ひびこはコンビを組んで今、なんと8年になります。ずっと一緒にコンビを組んできました、ね、でその中でね、ひびこはいろんなことができるようになっただけじゃなくて、体もね、どんどん大きくなってくれていて、江戸水で成長しています。最初の頃の体重は30キロしかなかったんですけど、今90キロあります。大きい、ね、大きくなったよね。皆さん、セシと私はコンビ歴2ヶ月ぐらいです。とても短いんですけど、でも最近ずっと一緒にいるので、ちょっとずつ仲良くなれたかなっていう感じがします。セシの可愛いところは、こうやって見ていると目を見つめ返してくれる時があるので、その時がすごい可愛いなって思ってます。セシの目大きいもんね。そうなの、結構美人な顔してるよね。ちなみに皆さん、ひびこもあのセシもね、同じアシカなんですけど、ちょっと種類が違うんです。そうそう、ひびこはね、オタリアンっていう種類のアシカで、セシは、セシは南アメリカオトセっていう種類です。で、どんな違いがあるかっていうとね、まず体の大きさ全然違うんです。全然違う、はい、全然違うね。パッと見た瞬間分かると思うんですけど、ひびこの方が大きいですよね。そうそう。じゃあ、ゆいさん、はい、ちょっとさ、セーフにしてみる。いいよ。じゃあ、例えばひびこが立つとどれぐらい大きいですよね。石はこれぐらいで、全然違うでケイツさんね。全然細さも違くない。キミコの方がやっぱね、肩幅も太いよね。大きいね。さあ、で、キミコはやっぱ体がね、大きいせいかね、声もとっても大きいんです、皆さん。じゃあ、ちょっとキミコの声よく聞いててくださいね。キミコ、いくよ、キミコ。どうですか皆さん、聞こえました？ハハハハ。
もアシカたち大好きなんで、さっきの健康管理みたいにじーっとしてるだけじゃなくてね、今みたいな遊びもすごいいいよね。すごい楽しそう。さあ、じゃあひみこは、さっきの癖からちょっとかっこよくダンスみたいにいっちゃおうかな。それ、どうだどうだ、かっこいいですよ皆さん。ブレイクダンスみたいに。もらいたいと思うので、ぜひまたこの元気な伊藤に会いに来てあげてください。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあそろそろ帰ろうか。